Peach's connection jumped into a laser. Into an actual beam. Great. Go right twice. It's easier if it says right and left instead of north or east. Go back to the first node. Okay. Tuna. Now go north for another shiny. I'll go twice. Okay. Oh. And done. Hi. How did you? Really? Well,
Wow. For a break. Can't even get a break. So, turning this in will unlock that digital network we were in. Now that one's unlocked. The Demira dungeon. Oh, are we reached that far? I didn't even think. Oh, wow. 弊社上城エンタープライズとナイルコープとの間に不正な企業買収があったことが分かっちゃったんです。上の許可を得ずに下の悪い子ちゃんたちが勝手にやった昔々の話ではあるものの、甚だ遺憾なことであり。許されるべきことではありません。だから部長に課長に平社員出入りのお弁当屋さんに至るまで悪事にほんの少しでも関係していた人たちはみんなやめてもらっちゃいました。そしてこれからは私が CEO として直接会社を運営していたんです。今までの組織をまるまるっと変えちゃって、私がダイレクトに会社を指揮する仕組みにしちゃいます。スピーディーな意思決定でお客様が求める新しいサービスをどんどん生み出していけるようにしていきます。実は今日早速その第一弾としてとっておきの大プロジェクトを発表しちゃおうかと思ってるんです。それは今や皆様の生活の基盤ともいえる弊社の基幹サービスエデンの大幅アップデートです。今回のアップデートで First of all, First of all, who's the guy on the left? なっちゃうんですけど、詳細はまだ秘密。でもエデンのアップデートをいち早く体験できる体験会を開催しちゃおうかと思ってるんです。絶対に参加して神聖神城の誠意そして新しいエデンの可能性を直接体験してくださいね。Wow. やられたよ。ええ、敵も去るもの見事に先手を打たれましたね。お前さんが手に入れてくれた調査資料をもとに上城の強制捜査に踏み切ろうとした矢先だ。上城側からこの件に関するリークがあった。内部告発という形でな。つまりこちらが追及する前に向こうから罪を告白したということさ。うちの上層部はまんまと乗せられて、あらかじめ用意されていた証拠の押収とスケープゴートの逮捕で事件を幕引きにしまった。推測の息は出ないが、内部告発自体岸辺の指示によるものだろう。そしてこの会見も奴の巧妙な作戦の一部ってわけだ。マスコミに報道されて後手後手で謝罪や釈明に回るより自分たちから発表した方がはるかに印象がいいだろう。しかも新 CEO の就任とエデン大幅アップデートの発表を同時にやるとは。
世間の目を分散させるいい手だ。まさに岸辺劇場だよ。相手はやはりなかなかのやり手だな。うん、逆転の一手は岸辺と例のハッカーたち、デモンズとのつながりを証明する物的証拠の確保ですね。だがデモンズに所属するハッカーたちのアカウントは消されてしまっている状態で、現実世界での特定は難しいだろう。そうでしたか、京ちゃん。すまなかったな。せっかく掴みかけた上白の尻尾をミスミス。いえ、あの件に関しては焦って動いても結果は同じだったかもしれません。What was that? まったく、人が真面目に話しているときに、せめてもう少し緊張感のある着信音にだな。For real. That was a serious conversation. That would be. That weird noise comes up. 我々のことは気にせず、行ってくるといい。ウサギを見て犬を放つという言葉があるだろう。今は打つ手がない。相手の出方を待ってみるのも一つの作戦だ。Oh. Chapter 8. We get it. また女子くんの能力に頼るしかないな。まったくあの子は京ちゃんの親父さんが与えてくれた天の助けってやつかもしれん。でも少し急いだ方がいいかもしれません。ん？あの体をいつまでも維持できる保証はないですし、もしも神城が病院にいるあの子の本体に気づいたら、ただじゃ済まさないか。あるいは、ん？ひょっとしたらあえて泳がせているのかもしれません。とっくに気がついているのにね。だから悪いことにデジモンを利用するハッカーたちをこれ以上ほっとけないっての。God, here we go with this one. あ、遅いよ。君はもういっつも遅い。そんでほっとけないからなんだってんだよ。鼻息が荒いな。この前フェイに負けた時から私の力が足りてないってことはちゃんと分かってる。だから私、悪いハッカーたちに対抗するためにテイマー集団を結成しようって思ってるの。テイマー集団？二人ともジュードっていうハッカーチームのこと知ってる？No need to panic. Judo. Just a little while ago, the hacker team. Right? Sure. You know it. Judo's members are hackers, but they didn't do anything to bother the regular users or cause them any harm.だから柔道の元メンバーとか同じ考えを持ってるハッカーを集めて強力なチームを作るの。I honestly thought we'd still be on level like chapter 7 for a little bit longer, but this changes things quite a bit. Said I want to try to keep going until I'm past chapter 10. When I get on 11, that's when I'll stop. But...
So we'll pretty much be halfway through the game by then. オタクのごっこ遊びに付き合ってる暇はねえんだ。ごごごごごっこ遊び？俺はあの行かれた病気の原因を探るのに忙しい。勝手にやってろ。おい、オタクもこんな奴に付き合ってる場合か？ちょっと話があるんだ。後で新宿に来てくれ。 仲間になってくれなくったって勝手にやるもん。ねえ、うん、なあ、あんた上白優子だよな。あいつから話は聞いてるぜ。何してんだよこんなとこで。京子さんに教えてもらったんです。 あの人がここにいるって。おう、あいつに用ってわけな。あいつはこの中だ。うぜえのも一緒だけど、さっきは真剣な顔して何見てたんだ。あ、いえ。 Monthly special hamburger set menu, huge part. Hamburgers. Oh, some food. That coffee! Sorry. Sonja, matana. Well, I was. It's not really that hot. あれ？え？あなたひょっとして上白優子さん？あの上白エンタープライズの？
はい。うわあ、君本当に友達だったんだ。いえ、別に友達。じゃあひょっとして、ひょっとして私たちも友達ってこと？え？そりゃそうだよね。友達の友達は友達ってずっと昔から世の中の摂理だもんね。え、ま、私白峰ノキア。ノキアって呼んでいいよ。大きいのでもいいけど。あ、これ小学校時代からの呼び名。あのあなたのことはユーコッチでいい？あ、ユコリンとかでも超かわいいかも。で、出直して。ユーコッチ、まったね。それにしても君ってキャラ薄いのに人間関係結構濃いめだよね。とにかくクーロン行ってユーゴを探そう。え、一度事務所に戻って行く。了解。じゃあく。おや、早かったじゃないか。友人からのお呼び出しは。お、リベリオンズ。何を言ってるのかさっぱりわからないが。ん？又吉刑事はどうしたのかって？今は相手の動きを待つべき時だ。君もし、こんな時は友達を助けてあげる。何がどう巡り巡って明日の自分のためになるかわからない。ほら、情けは人のためならず。使いどころが違うんじゃない。 One good turn deserves another? そう思うのなら正しい。 I don't even know this trivia. Which Digimon is named another team for? Wow. I mean, wait a sec, did we activate this? No, oops. There we go. Now it's all activated. Heal. Save. After a while, you'll be edited in order to progress. Go to the Tokyopolitan office. Excuse me. And it'll go. You will find there he is. He'll give you mental melon. Barbara. Barbara. Metal. Huh. Yeah, there's a couple metals that only you can only get from him. So but you have to actually look for him. The game. If you miss him, or at least the times where he would give you a medal, then you pretty much have to start the game all over again. Whoa, 500k. We're gonna do Nokia's case, so from the okay.
We have reached 88 hours. Yay. Most of it is just waiting. Because I had it running while eating and stuff. Go Kowloon to the Galactical Park. Excuse me, I had to go get a medal. え、な、それってどういう意味?ねえ、ノキア。ナンパって何?What's it come on?あ、ナンパっていうのはね。私のエロカワボディを狙って 愚かなオスどもが繰り広げる禁断の果実的な祭典なの。I like how she just puts it in that frame, cause no offense, but I've met some idiotic, idiotic girls that try to pull the same so-called come on also, so it's not all one-sided, folks. It can happen. What are you talking? の主張は理解した。確かに最近のザクソンは結束が緩んでいる。他のチームのハッカーたちにも目に余る行動をするものが目立つ。だが力に力で対抗しても余計な混乱を生むだけだとは思わないか。この空論でもう一度ハッカーたちをまとめ直し、エデンに かつての秩序を復活させる。その役目を果たすのは君じゃない。僕だ。ちょっと待ちなさいよ。何よ。どいつもこいつも全く。私にだってやれるっつうの。ねえ。ハッカーたちを手当たり次第に勧誘するの。仲間をめちゃめちゃたくさん集めて、あいつらのことを見返してやるんだから。おお、この私にアッキーノさんに続け。 Wow. Hey, I got it right. It's so safe here. Now, let me see something. So we go to the Zaxis, the Zaxim form, or Zax, Zaxim forms.
bottom. Did you see something wrong with this picture? All the hackers that she recruited are males. Gee, I wonder why they all joined. Do they even know what they're doing? どこへ行くんだろうな。どうした？そんなに驚いた顔をして。もしも彼女が本当に悪いハッカーたちと戦うことになった。純粋にデジモンを助けようとする彼女、危険な目に遭う。それにこれ以上このエデンで犠牲者を出したくないんだ。また会おう。whatever you do, give it in. Now we head to Shinjuku. Yeah. I forget, where did you want to meet up? Shinjuku. Make your way to the back, okay. よう、遅かったな。ま、ところで、ノキアは大丈夫なのかよ。オタクも妙なことに首突っ込まねえ方がいいぜ。中途半端な正義感とか、生半可な責任感ってやつが、
一番始末に悪いんだ。それにリーダーだなんて責任を負うってことの半端なさが。で、今はそんなことどうでもいい。お宅に話したかったのはあのスウェドーってやつのことだ。もちろん覚えてるよな。怪現象や化け物のことを調べてるとかっつ怪しげな神城の研究者だよ。どうしてもあいつが話してたことが気になってな。実はこの間痕跡をたどってもう一度。尾行されるっていうのはあまりいい気がしないものですね。先日の異種返しというところでしょうか。真田新さん。バレバレか。私に何かご用事でも？うん、前にオタクが話していたことが気になってな。ついでにオタクの調査ってのがどういうもんか覗き見で。あなたのそのシャリ構えた姿勢素敵ですね。それに私の調査に興味を持っていただいているようで。エデン症候群イーター、オタクが知ってること洗いざらい教えてもらおうか。もちろん私が知っていることなら何でもお答えしますよ。あそこで出会えたのもきっと何かのご縁でしょうし。クレイジー。エデンからログアウトする前にイーターに精神データを壊されることで覚醒することができなくなる。それがあのイカれた病気が起きる理由だってのか。ええ、あくまでもまだ仮説ですがね。しかしまさかエデンへのログインが現実世界の肉体に影響を及ぼすなんてね。興味深いとは思いませんか。で、どうやったらあの病気を治せんだ？それはまだわかりません。残念ながら。しかし、デジタルシフトについて少し面白い話があります。もったいつけんなよ。実は、デジタルシフトを引き起こすデジタルウェーブの異常には一定のパターンが認められることがわかった。デジタルシフトの直前に必ず外部から何がしかの干渉がある。その後デジタルウェーブが増幅しデジタルシフトが起こる。干渉？そうです。つまり何かあるいは何かによってデジタルシフトがコントロールされている。そう考えることができるのです。まあこれもあくまで憶測に過ぎませんがね。誰かが意図的にデジタルシフトを起こしてるってのか。ご興味がおありなら調べてみてはいかがです。でそれにしても新さん、どうしてそんなにイーターやエデン症候群のことを知りたいんです？俺はどうしても知りてえんだ、あのイカれた病気の原因を。手がかりになるものがねえか、この辺りを探してみてんだ。オタクにとってもあれだ、乗りかかった船ってやつだろ。なあ手伝ってくれよ。そう来なくっちゃな。よし行こうぜ。
Where are we going? Okay, make your way back to after that go back to the first map, approach the access point. Quick scene. Expansive. This is a digital line. Oh, we have to go that way. Okay. Okay, that the way it's written, I thought it was like it didn't matter which one you went through because my last game, I went this way. I just want to see if going the other way would have. Once you reach the other side, log out. Well, where the heck are we? No, yatto tsunagatta na. Sakki no wa nanda? Otaku, ittai nani o shitan da? Tonikaku, ima kara sochi iku. Nani ga okita no ka kuwashiku kikasete morau kara na. なるほどな。じゃあオタクもエデン症候群ってわけか。スエドウの仮説はコネクトジャンプ。その体だからでき。てか悪い。あの時俺がオタクを置いていかなければ。気にすんなってか。オタク。しょうがねえ。エデン症候群を調べる理由が増え暴こうぜ。この事件の真相、オタクの体を元に戻すためにもな。お、どうかしたのか。not again.移動してきた先で目当ての現象が起きるなんて。偶然にしちゃちょっとできすぎだな。たくちょいちょい人をびっくりさせやがってなあ。もちろんオタクも行くだろう。目的ははっきりしたからな。
よし、行こうぜ。いつ見てもいい感じだな。リアルとデジタルが交差した電脳ス、見た感じここも前と同じように出口がないタイプみてえだ。あのバケモンをぶっ倒して収束させるしかないってわけだな。I'm actually gonna do this. There we go. That'll do it. And, I still got. I'm still in the 80,000. Go to the small path to your left.Even though you don't really, I don't need this item. Off to another chain. Go back to the main road. Try and take this.Third pound. I don't know. No time to deal with it. On the main road again, take the third. On the right. All the way north of two's here.This way? 後悔するぜ。Here, go to touch the sphere again. Okay, Susie.案外大したことなかったな。Oh, I didn't get them. Turn right into the small path. If we continue our normal, we will trigger the survival. Hi! Bye!Why is they saying Pokemon?
What does it look like it's doing? Hey. Oh, that just happened. Take. Helping. イーターを倒せば元に戻るってのは変わらないみたいだな。にしてもだ、あの化け物は倒せたけど、何がこのイカれた現象をコントロールしてるのか。例のあの病気のことだって新しい情報はつかめなかったし。おほう、これはこれは。お、オタク、どうしてここに。デジタルシフトを感知して来てみたんです。お二人ともひょっとしてあの中に。そうでしたか。どうして声をかけてくれなかったんです。なんとも水臭い話じゃありませんか。それで新しい何かはありませんでしたか。なあ、まあ強いて言うなら、あの化け物が人間を食って変身したってことだか。 It's supposed to say eater. It's a Pokemon. それは興味深い。その情報は私が立てている新しい仮説。新しい仮説？どうやらイーターは取り込んだものに合わせて少しずつ形を変えているようなのです。今回のイーターは人間のデータを取り込むことによって人の形に近づいた。ひょっとするとイーターは単純なデジタルデータでは飽き足らず、物質世界の有機生命体である人間のデータをも取り込もうとしているのかもしれません。人間のデータを一体何のために。そこまでは分かりません。今はまだね。お二方、貴重な情報をありがとうございました。おい待てよ。はあ、まだ話足りないって。私もだいぶ疲れてしまいましたね。私もあなたのことは好ましいと思っていますが。気持ち悪いこと言ってんじゃねえよ。俺はその長いものに巻かれまいとするアウトモー感、大きなものに抗おうとする反逆者的精神。アルタさん、あなたはさまざまな可能性をお持ちのようだ。またお会いしましょう、近いうちにね。くそ、
自分が言いたいことだけ言ってさっさと消えちまいやがって。あいつやっぱりうさんくさいな。本当に研究だけが目的なのか。よし決めたぜ。納得いくまで調べてやるんだよ。あのスエドーってやつの正体と神城のことをな。どうやって調べるかって、もちろん神城の本社に潜入するのさ。簡単なことだろ。オタクのコネクトジャンプと俺のハッキングを使えばな。それにコネだってあるじゃないか。少し作戦を考える。また連絡するわ。Yay! Got a report. ずいぶんと遅かったじゃないか。いやいや構わんよ。こちらは特に目立った動きも。動きが、やはり情けは人のためならずだな。何があったのか詳しく。ノキア君は好きにやらせてやるといい。彼女は彼女なりに熟慮して出した答えなのだろう。我々にそれを阻む権利はない。新田君の神城への潜入についても賛成だ。彼の作戦立案を待とうじゃないか。なんだか周囲がざわざわしてきたな。今度はそのざわざわにゾクゾクしようじゃないか。